車札幌経由千歳行きです。車内がすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。車内で不審物や気がかりなことがございましたら、乗務員へ声をおかけください。また SOS ボタンの位置を確認いただき、緊急事態のyou